常識ファイル。今回もですね、あなた方が女子高生の気持ちを分かっているかどうかを、試してみたいと思っております。それでは早速張り切ってまいります。どうした、いつもぼーっとしとく。結構お前もぼーっとしとる時あるぜ。AKB と同世代である都内の女子高生にアンケートを実施。そこから AKB が世間の常識からずれていないか徹底検証。メンバーはそのアンケート結果を予想。それが上位5位以内に入っていれば回答席はその順位でストップ。しかしランキング圏外なら常識からずれている女、つまりズレンジョとみなされ、ズーレーブラザーズからきついお仕置きを受けてもらいます。最初の5人はこいつら。さあ、それではね、現役女子高生は、前田と柏木、はい、2人が女子高生、はい、え、小野、中学生です。あ、お前中学生やったっけ。まだ。あ、そっか、まあ、1人だけババアが混じって、あ、2人か。やべ、まだまだまだ入れないでください。もうちょっといいんですか、何出てちょっとその前にいいですか、うん、ちょっと呪う体仕上がってきてない。これは仕上げてきたね。仕上げてきた。今年は白鵬に突きつけるやつ。いけるよ。最初の常識5アンケートはこちらでございます。じゃじゃん、都内の女子高生100人に聞いた、分かんない、カラオケでよく歌うアーティストといえば、ジョイアといえばいいです。本見てな、バーシャルやるよったけど、本見て100円入れてやりよったよ。え、なんで、あれよな、その履歴やったら簡単やね。もう分かるもんね。さあ、抽選によりまずはお嬢様系女子高生柏木由紀から挑戦。高田組、これは結構王道のとこ行きましたね。ガチガチやね。え、ちなみに柏木はカラオケ行ったら何を歌うんですか。私は、でも自分たちの曲歌います。AKB48 のアイドルがすごい好きなんですよ。でもやっぱ学校の友達と行くと、アイドルばっか歌うと、もうどんどん分かんない分かんないってなっちゃうから、それでみんなについていこうと思って頑張ったのが倖田來未さん覚えたんですよ。だから漢字まで覚えたんです。私みんなと一緒だよ、何回もこう見るから。そうです、そうです。さあ、ちなみにこれ倖田來未は歌詞だけ何位だと思いますか。これはもうトップワンツーぐらいには、トップワンツーぐらいには行くね。果たして倖田來未はランキング5位までに入っているんでしょうか。チアーゴー。果たして倖田來未は女子高生がカラオケでよく歌うアーティストランキング5位以内に入っているのか。止まる、止まった。見事2位にランクイン。歌が歌いやすいという声がありました。さあ、続いては体が仕上がってきた25歳の野呂。ここで悲しい事実を暴露。でも結構野呂さんはですね、一人でカラオケに行ったりするぐらいカラオケ通なんですよ。お、そうなん、はい、えらいこと暴露されましたけど、はい、あんた一人でカラオケ行くんですか。はい、寂しい。いや、まず、ソフトクリームを準備してから、うん、いいよ、絶対そうだよね。ソフトクリーム、ソフトクリームを無料で、食べれるとこが、そこで仕上げようや、体は。そうですね。カラオケでよく歌うアーティストといえば、宇多田ヒカル。難しい。ちょっとなんか難しいなみたいな意見出ましたけど、それ多分うちら世代だよ。63年世代、昭和63年世代。あ、女子高生かだけ。そうや、幕内力士100人に聞きました。すぐバレたら得意やろ、パパパパパ行くやろ。果たして宇多田ヒカルはランキング5位までに入っているんでしょうか。ちょっと世代が違うと言われた野呂佳代関、メンバーの予想を覆すことはできるのか。早い、早い、いや3位ではない、4位でもない、5位でもない、5位でもない。ランキング圏外ということで、私ね、何を言ってるんだお前は。私見ましたもんってね、本当にあったんですもん。何があったんですか。履歴とかが、何ファーストラブ、とか。いや、履歴にはそれは入ってますけど、その必ずともお前の前に女子高生が入ってるとは限らないじゃないですか。女子高生以外にもカラオケ行きますし。ということで、お前はズレンジョの館に入っとけ、ボケ。これ、眼鏡開かないんですよ。
ということでズレンジョの館で反省してもらいます。ノロは完全に自信を失ったようで。どうしたノロ。一生懸命、うん、あの考えたから、うん、佐田さん、うん、こんなとこに時間使ってないでみんなのことを映してあげてください。いや今セットチェンジ中なんで別に他の使わないんで。あ、プライベートです不満とか ぶっちゃけてもらって全然いいですよ。そうですね、はい、この間、はい、コンサートで。じゃあ準備ができたみたいなんで、さあ続いては今年女子高生となる小野エレナ。一体どんなアーティストを選ぶのか。生き物係さん。生き物係さん。でもあなたひらがなであの書いてますけども、これ生き物係じゃなくて生き物係さんだと。生き物がかり、いやそっち消したらいかない、いつものかがりさんなんですちなみに、小野は中学生ですけども、はい、カラオケとかよく行くんですか。メンバーとも行きますし。メンバーと誰と行ったんですか。小野はよく行くのは、うん、チーム K の奥真奈美ちゃんと奥、うん、よく一緒に行ったりとかするんですけど、あんまりでも歌うの好きじゃないんですよね。いやあなた歌うのが仕事ですよ。大好きですさあ果たして生き物係はランキング5位までに入っているんでしょうか。じゃあゴー。さああくまでも歌うのが大好きな小野の答えは果たして何位なのか。さあ1位を超えて3位を超えた。さあ4位で止まるか。4位5位狙いって言ってた。さあ5位で止まるのか。さあ残念。はいズレンジョー、はいズレンジョー、横から行って横から行ってベロンチョ。どうした。気持ちいいよ。気持ちいい。冷たくて気持ちいいですこれ。冷たくて気持ちいい、うん、見事にずれたコメントですよ、ダメでした。はい、ズレンジョの館へ入ってけと。どこまでもずれている小野はズレンジョの館へ。こんにちは4人目の挑戦者は写真集も絶好調な現役女子高生の前田敦子。エグザイル。なるほど、いいとこついてきたんじゃないですか前田。うん、PV を見たいがために流したりする時もあると思うんですよ。あ、なるほどね。ついに前田はカラオケとか行くんですか。私お母さんと行くのが大好きです。お母さんと行くの。お母さん歌わないんですけど私がずっと歌ってます。前田はちなみに行ったら何歌う。私はゆいさんとか歌います。恋しちゃったんだってそうです、そうです。さあこれ他のメンバーからあるあるっていう声は聞こえてきませんけど。あると思います。ある何位狙いで前田。これはだってまだ1位出てませんよね。うん、出てないね。1位じゃないですか。1位。おお、さあただの自信ですけども。さあいきましょう。 EXILE はランキング5位までに入っているんでしょうか。チェアーゴー。1位と言い切る前田だが果たして。ズレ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 。あれってこと。すごい。これは王道ですよね。はい、ということで1位エグザイル。なんか男。はい。何どうしたのズレンジョの二人。何？エグザイルさんって男の人に歌ってほしくないですか。それ以外も入ってほしい。女の人も歌うんです。まああのよく歌うそのまあのは中獣トレインなんですけど、それはなんかこうみんなで歌えるからっていう理由で1位なんですよ。一緒にやったらこう全然回ってません、はい、動きさえもずれている二人の予想に反してエグザイルは圧倒的な第1位。さあ最後の挑戦者は大島優子ちゃん。ここで思いもよらない展開に。 AKB48 オア大塚へ。2個ダメですよ。これはちょっと相談。2個ダメよ。2個ダメ。何相談。これは願い。 AKB48 が入っていたらすごく嬉しいなって。じゃあ AKB48 でいいですか。だがしかし何なの。見えきらんねえ。いいやんか。これでさ AKB48 でさ入ってなくてさパイがぶつかってもそれはいいやん か、 かいい。まだまだやなっていう。かっこいいよそれは。かっこいい。確かにかっこいい。 AKB を信じて頑張って、うん、そうや。そうだよ。ああ、うん、消してください。どっちかじゃあ。はいはい。かっこいい。さあ誰ですか。 AKB48。 さあ3位4位5位ありますけども何位狙いで。5位で。5位で。5位に入ってほしいという願いを込めて。お願い。お願い。気持ちいいもんな。入ってなくてもな。バチンってきたらな。そうですね。まだまだだなって。まだまだなと思って。うん。な。うん。AKB48 が
ランキング5位までに入っているんでしょうか。じゃあゴー、5位以内に入ってほしい。みんなの願いは叶うのか。まあ、EXILE コーナー組みに来てますからね。さあ3位来てるよ、超えた、来てるよ。さあ4位で止まったぞ。してたら6位だったんで、すごい選択。ちなみに5位はこの人、安室奈美恵。すごい、すごい、すごいね、これすごいね。あ、ちょっとうるさいね、ズレンジョ。実は女子みんなで盛り上がるときに AKB の歌をよく歌うんだそうです。続いてはこちらの新コーナー。今雑誌かわいいのモデルとしても活躍する板野友美。そのコケティッシュな魅力で男子はもちろん女子の人気も高い。しかしそんな彼女にはもう一つの顔があった。それはアンドレアのメニュー。めっちゃ食ってないだろ。おいしい、これおいしい。え、でもこれおいしいよ。おいしい、おいしい。過去番組に登場したどんな珍メニューも美味しいと言い切る究極の味音痴。ここで一つの疑問が。板野はまずいと言われるどんな料理を食べても美味しいというのか。そこでスタッフはまずいと評判のお店を徹底リサーチ。そのまずい料理を試食した板野の反応は。題して味音痴板野のトモミシュラン。感じ、何、今日は実験台ですか、私。何を言ったんだお前。金額なんてね、そ人それぞれなんですよ。そうね、お前がね、まずい店をうまいと言えばその店の評判が上がるわけよ。そう、すごいことよこれ、ね、でもまずかったらまずいって言いますよ。いや、まずかったらまずいって言っていいよ。つくやよお前店を。まずい店、そのためにこの企画用意したよ。そうですよね、うん、地球を救います。地球を救う。地球を救ってくる。えらい巨大規模になったじゃん。さあ第1回目のお店はこちらのラーメン彦流。数多くのブログで日本一まずいと紹介され、いろんな有名人も来店。その中には。サインがいっぱい。この大物のね、このサイン見てください。すごい、ビートたけしさん、志村けんさんね、絶賛と。本当ですか。これ書いてますけど、これ嘘です。実はたけしさんはこの店に来て、あのキムチをドブに捨てた味だと言ってるぐらいまずいと。あらららら、そういう店を今日はですね、あのが一回目からかなりの強敵。早速店内へ。さあ見てください、こちらほら、サインがこうたくさんね。はい、これは、うん、佐藤さんじゃないんですか。そう、これ僕ですよ。ですよね。僕ね、あの一回来たことあります。え、めっちゃまずかった。ちょっと何さっきの言ってなかったんですか。ねえ大将。そうですか。大将は美味しいと思ってるんですよね、普通はね。うん、大将はあの美味しいと思って作ってますから。みんなの中では混ぜてる。そう。この方が名物店長の原典彦さん。おすすめは彦流ラーメンとのこと。おすすめですか。ならばと早速その看板メニューを注文。はい、大将、ここ常連っているんですか。いますよ。何人ぐらいいらっしゃるんですか。常連。いや、一人だけどね。いや、どれも分かるっすか。こんな時代にいたったんだよ。少ないですね。と、ご主人のフライパンさばきを見た板野が。どうしていた。雑なんですけど、大丈夫ですか。それは作り方いろいろあるから。ちょっと怒って。なんか、キャ
ベツですか。キャベツすごい飛んでて料理に関するクレームには一切耳を貸さないご主人。しかしご主人、この2人だったらどっちがタイプですか。あ、イタロがタイプで早かったですね、今ピュッと指差す。目も合いますね。柏木大丈夫、目も合わなかった。そして日本一まずい彦流ラーメンが完成。仕上げのトッピングは、それさっきかこれ海苔、いや味付け海苔ですよね。そうです、それ味付け海苔。大丈夫です、大丈夫。続いて、はい、え、なんか嫌だ、なんか固まってるんですけど大丈夫ですか。大丈夫だよ。またもクレームを入れていたのに逆切れするご主人。でも大丈夫、どっちがタイプですか。こちらがご主人自慢の彦流ラーメン。味噌と醤油を謎の割合でブレンドしたスープ、さらに乱暴に炒めたキャベツとしけった味付け海苔をトッピング。見た目は美味しそうだが、そのお味は。柏木はちなみにラーメン好きなの。あ、大好きです。私大好き。いただきます、はい、まずは普通の味覚柏木が試食すると、あ、なん、あれ、うん、なんか、うん、お湯っぽい。何味ですかっけ。味噌と醤油。さらに恐る恐る麺をいただくと、まずい。これまずい言うの早くない。要するにあなたがまずいっていうのは、はい、あなたの好みじゃないっていうことよ。好みじゃないし合わないんだよ。柏木一口でギブアップ。やはり普通の味覚には合わなかった。さあいよいよ味オンチ板野が試食、果たして。いただきます。この後想像を超える結果が。キスして。日本一まずいと噂されるラーメンを味オンチ板野が試食する。いただきます。果たして板野の反応は。いけます。あれ、あんた偉い。ちょっと本当にいけるんですか。だって味なんか醤油とか味噌とか全然なんかよ、ちょっとじゃあ柏木ちゃんがオーバーです。ちょっとオーバーな。オーバー。続いて柏木が一口でギブアップした麺を試食すると、どう。おいしい。嘘、本当。全然いけます。なんだろう、美味しいんですけど。キャベツのシャキシャキ感とお肉がすごい美味しくて麺とマッチしてたと思います。大将と気が合う気がします。じゃあ今度横浜中華街でも行くか。握手求めてる。そしていたのは日本一まずいラーメンを見事完食。じゃああちらのカメラに向かって、今回いたのは星いくつつけたんでしょうか。じゃん、星3つ。マジか。本当に美味しかったんです。すごいありがたい。彦流ラーメンは見事三つ星。ともミシュラン2回目、乞うご期待。AKB48NHK ホールコンサートが4月に開催決定。番組ではこのコンサートの先行予約を受付中。今すぐご覧のところまでお電話ください。そして AKB48 待望のニューシングル10年桜がいよいよ来週3月4日に発売。ということで今夜の AKB ビンゴはメイキング映像とともにお届けします。一人きりで歩き出す。
ーと高橋みなみが号泣。キスして。高橋みなみとかつての大親友まっちゃん、しかし中学卒業から2人は全く会っていない。それは AKB に入って忙しさにこうかまけてじゃないですけど、時々来るメールもなかなか返すことができなくて、微妙なすれ違いから喧嘩別れ、そのまま連絡も途絶えてしまった2人。できればやっぱり仲直りしたいし、どうしても今会って謝りたい。そして一人思い出の母校で親友を待つ高橋、果たして親友は待ち合わせ場所に来てくれるのか。